can feel my body cold against the concrete, but I can't seem to get enough. My mind is fixed on what it wants. I just let you beat me. Looks can be deceiving. Let you get the best of me. In bed with my worst enemy. This is a no. はい、本日はですね、僕が制作してたオリジナル T シャツが完成したので、その紹介したいなというふうに思います。でも早速ですね、紹介したいんですけども、それがこちらの T シャツになります。でこれがですね、僕がこのデザインをちょっと考えさせてもらったんですけど、極力街中とかでも着れるようなデザインがいいなと思って、なんかいかにもこうキャラクターとかはちょっと着づらいなと思うので、ちょっとシンプルなデザインにして、街中でも着れるし、ちょっと海とかでも着れるような感じにしたいなと思って、これをデザインさせてもらったっていう感じになります。で一応ボディとかもこう安っぽいのはちょっと嫌やったんで、ちょっとこだわらさせてもらって、生地が 6.1 オンスになってるので、生地感も US コットンほどは分厚くないんですけど、が透けないような厚さにはなってるので、後で着用動画見てもらうんですけど、生地の厚さはちょっとこだわって 6.1 オンスにしたっていう感じになってます。であと強度とかもそうなんですけど、裾とかあと袖、そして首元、全てがダブルステッチ仕様になっているので、伸びにくい仕様になってたりがするので、その辺とかもせっかく買ったけど安かって、ビヨビヨ伸びちゃったってなったらちょっと申し訳ないなと思いますし、僕の視聴者の方とかはあんまりそういうの求めてはる方少ないので、それなら極力いいものを僕も作りたいなと思ったんで、今回こだわってこの生地を選んで、なおかつこのデザインを入れたっていう感じになってます。ちなみに前はこんな感じで、袖は何もなくてバッグも何もない感じになっているので、あえて白で何にでも合わせやすいですし、その代わり乳首が透けないように、生地はちょっと分厚めにしたっていう感じになってます。あとは、着ていてこうストレスを感じないように丸胴のタイプを選んでいるので、着ててもこの縫い目とかは全くないっていう感じになってます。はい、ちなみに首元のダブルステッチがこんな感じで、袖もこのようにダブルステッチが行われてて、で裾もこのようにダブルステッチがあるっていう感じになってるので、これはもうガンガン着てもらって、でこのプリントが薄くなったりちょっと剥がれてくるぐらい の味が出るぐらいまで、着てもらえたら嬉しいなと思いますし、僕もそれぐらい着たいなと思って、あえてこうシンプルな方にしたっていう感じになってます。で一応サイズが SML XL っていう4展開でやろうかなと思ってて、まず着用動画を見てもらいたいなと思います。ではどうぞ。はい、という感じで、嫁が S サイズで、僕が M サイズ、L サイズを着用してるんですけど、XL は今回サンプル品はちょっと用意してないんですけど、一応販売では XL もご用意はしようかなというふうに思ってて、今回に関してはもう完全に受注生産しようと思ってますので、注文が入り次第制作させてもらってお届けさせてもらうっていう感じになってるの で、一応その購入サイトは下のリンクがあるので、そこから見てもらえればいいかなと思うんですけど、値段がですね、税込みで3,240円でやろうと思ってますので、注文いただいてからだいたい1ヶ月後ぐらいに発送させてもらうっていう形になると思いますので、その辺はご了承いただければなと思いますし、あと一応限定で8月の31日までの販売にしようと思ってますので、それ以降の注文はもうできないと思いますので、もし欲しい方がいらっしゃれば8月の末までに注文いただければ確実に自宅に届くと思いますので、はい、楽しみにしておいてください。僕も今回初めて自分の T シャツを作るっていうことで、可愛いちょっとサーフ系にしようかなとかいろいろこう考えたりはしたんですけど、極力シンプルな方が皆さん着やすいなと思いますし、あと今後秋とかになったとしてもインナーとしてカーディガンとか、あとシャツを上から羽織ったりしてインナーでも着れるかなと思いますし、僕の中でもかなり満足してる仕上がりになってます。結構これを思いついた瞬間、これやと思ってめちゃくちゃテンション上がって無事作れてよかったなという感じになってます。今回はですね、その自分のオリジナル T シャツの紹介動画っていう感じなんですけど、初めて作ったので、皆さんに需要あるかどうかはちょっとわからないんですけど、欲しい方が購入していただければ嬉しいなと思いますので、もし仮に街中とかでこれを着てる人とすれ違ったりしたら、なんか謎の親近感を湧いてもらったら嬉しいなというふうに思います。
ではですね、本日は、オリジナル T シャツを紹介してみたという動画になります。以上、ありがとうございました。